私たちは北海道の片付け屋さん。大家さんにお中元をもらったよ。ビールを持って沢田邸でバーベキュー。これうち来たらみんな鉄板よ、もこれですか？う。焼肉終わった後の焚き火鉄板よ。癒されます？あ、もうずっと見てるね。わかんない？いや、わかんないです。もうちょっと火回れば。熱い。片付け屋さんの休日でした。買い取り片付けは、七宝グループ。